疲労が蓄積した筋肉は長さが短くなってしまいます。筋肉が短くなってしまうと姿勢が悪くなります。悪い姿勢で走り続けてしまうとパフォーマンスが上がりにくく、練習の効率もなかなか上がってきません。ストレッチをしていい姿勢で走り、楽しいランニングライフを送りましょう。足を組んで足の裏を上に向けます。足の指を持って上方向に反らして足の裏を伸ばしていきます。15秒かけて伸ばし、これを3回繰り返しましょう。次に足の指を下方向に曲げて足の甲を伸ばしていきます。15秒かけて伸ばし、これを3回繰り返します。足の指の間に手の指を入れて5回回します。逆方向にも5回回します。